今日は5月の4日だね、いつの間にやら。ちょっと1日間違えてました。はい、ここからスタートですね。今日でこっち側を終わらせますね。今日でこっち側を終わらして、なんとか次の客室に行きたいと思います。いやー、しかしね、どう頑張ってもね、クロスにはシワ入るわ。どうしたものかね。まあ、ちょっと頑張ってみますか。はい、まあ、この回で、ここのクロスが一旦落ち着きます。まあ、落ち着くわけではないけれども、まあ、落ち着かせたことにしてですね。で、とにかくこの天井の点検口を作んなきゃよかった。マジで。マジで作んなきゃよかったんですよね。いや、でもまあ、作ったことで、天井行って、まあ、見れるもの、天井裏ってどうなってんだろうな、家の、とか、それが見れたことが大きかったっすね。で、あと、天井裏入らなかったら、タヌキかな、猫かな、お風呂の屋根の裏に、裏の断熱材で、こう、悠々、ねえ、糞を散らかしながら生活してるやつの発見もできなかったし。ただまあ、いい勉強になりましたね。もう次から来年ぐらいは、これ全部またもう一回剥がして、まあ、石膏ボード打ちますわ。うん。断熱材敷いてあるから、もう石膏ボードでいけるっていうのを分かりました。うん。だからまあ、点検口を避けて、点検口の周りだけを石膏ボードで避けて、まあ作っておけば、まあ全然 OK でしょっていうことですね。それが分かりました。で、まああとは一人でやると、あんまり作業効率が実は良くないんですよね。長いものとかでかいものはさすがに一人でできないんですよ。だから、やっぱり半分とかにして、難しいところはやらないとダメっすね。やっぱりそこら辺横着してやると、石膏ボードを落として砕くとかっていうのもあるんで、まあ、特に天井ですね、これ。これ壁を張るにはいいんですけど、天井だけはこれ、結構細かく切りまくっちゃいましたね。いや、でも、天井のクロスを、貼るのは激ムズいっす。だから長い距離っていうか、長い、まあ距離でいいかな。もう、クロスを貼れないんで、さすがに切りましたね。80、まあそんなに切って切って継ぎはぎっていうのもいけないんですけど、まあ、さすがにそこまでうまくない状態なので、まあ、まだまだ全然クロス張りもうまくないくせして、そのクロス張りがうまくないやつが最悪の下地で、クロスを張ってるっていう、まあ、最悪に最悪を重ねた状態なんで、まあ、こればっかりはしょうがないっすね。どうせうまく張れないっていう下地です。ビス頭も出まくってるし、平らじゃないし、パテ埋めやってないんで、まあそりゃ空気入ってしわって入るよねっていう状態なので、まあ、しゃあないですね。で、こともあろうに、石膏ボードに糊を貼ってから貼るとかいう愚行もやってるんで、まあ、しゃあないですね。で、まあ、楽しいっすね。まあ、だいたいこれで終わりじゃないし、まあ、別に来年もう一回、スキー場かどっかで稼いできたら、出ていくお金が今度は小さくなっていくんですよね。だから全然、やり直しも効くし、やったらやった分自分が上手くなっていくんで、まあこれでいいんじゃないのって思ってはいます。で、あとはこれ作業スペースですよね、問題。で、あとは、やっぱり DIY をして、家の改装とかっていうのは、何が肝心かっつったら、計画っすね、絶対に。
絶対に計画と、その計画に沿って物を入れるものを使ってスペースを作ることですよね。建材とか材を使って、じゃあその材を使ってできたスペースに対してまた何をどうするかっていう、まあ、工程の順番と段取りと、あとはこの材を入れたらちゃんと材使い切るっていう、そういうところですよね。まあ、それがなってなかったっていうのは反省ですね。はい、で今開封しました。簡易な手窓打ち切った内窓で、これはですね LL サイズです。 1800mm×1800mm です。まあここの窓につけるようでした。はい、で誤算がありまして、やっぱりね2枚しか入ってねえな。なんでこれ2セット買ったんですけど、2セットここに使うような感じになるから、まあ、中のセットこんな感じっすね。まあ、取説があるんでこれを、まあ、5つやっていきますわ、もちろん。はい、で今回二重窓です。これはですね、中からポリカの、簡易エコ窓だったかな、 SMLLL の、サイズがあるんですよ。まあ、ちゃんと窓サッシの規格に合わせてサイズがあるんですけど、まあ、簡易なんですけど、簡易すぎるのかなって感じでした。これ12,000〜13,000だったかな。まあ、一応どうやって窓って作るかどうかわかんないんで、この簡易エコ窓キットっていうのを見て、じゃあどういうキットが入ってるのかっていうのを参考にして、次からもうこのキット買わないで、まあ、作ろうと思って買いましたね。いやでもこれキットで買うから1万円もするわけで、多分これは謎の何度、概算ですけれど、およそ3800円で作れます。はい、このキットを見て、このキットの写真に撮って、ホームセンターのトグルマレールのところとか、中からポリカとか、天井見切りとか、まあこのレールのやつがあるんですよ。まあちょっとやっていきましょうか。まあコメリと大U8でしたけど、まあまあまあ1万円は出しすぎ。1万円あったら5セットぐらいできるもん。5セットは言い過ぎか。5、3、15、1万円、1万5千だから、まあまあ5セットっすね。でもまあこれはいい勉強っていうか、まあいい授業料を払ってますね。で、簡易エコ窓キットに関して補足っていうか実体験ですね。僕の感想を言えば、LL は買わない。LL ってちょっと取り回しがめんどくさいっすね。なんでかって言ったら、その、中からポリカの占める割合が広いんですよ。で、その占める割合って何かって言ったら、結局中からポリカに取っ手の枠をつけて、上下の枠をつけて、それレールにパカって入れてるだけなんですね。だから、窓の強度自体はほぼ中からポリカになってしまうという欠点です。なので正直 LL は中からポリカのたわみとか歪みが出ちゃうんですよ。取ってつけてもアルミサッシでをつけてあげないとね。でサッシをつけても結構ねじれとか出るんで、もうアルミサッシで囲ってあげないとちょっときついっすね。プルンプルンしちゃって、多分風吹き込んだらなんかね、すげえたわんで飛ぶんすよね。まあそこまでの強風の時に窓開けないっていう話ですけど、ちょっと風通し良くしたいなっていう時の夕涼みの風とか、あれが当たってもアルミのアングル入れないとかなりきついっすね。まんま中からポリカなんで、だから正直なんか L 以上買わなくてもいいのかなって感じですね。ちっちゃい窓であればあるほど安定するし作りやすかったですね。はい、なんでまあこのでっかい窓は作りにくいですね。作った後も結構安定しないんで、まあ、結構いい
体験になりましたんで、で、これは全部アルミのアングルで補強するのがおすすめっすね。はい。で、今回は、まあ、アルミじゃないや。まあ、クロスを割って、簡易エコ窓をまだ組み立てました。まだまだ頑張ってます。オープンまで頑張るよい。バイバイ。